うどんタクシーのチェビです。チャンネルの数パーセントのチェビファンの皆様、お待たせしました。うどんタクシーチャンネル1万人チェビ部門を始動します。開始日は4月の2日からです。旅行先で行って撮った写真とステッカーを一緒にしています。あとは自分で撮った写真をポストカードにしてて、それが4から5枚ぐらい入ってます。限定10人です。ちょっと余るかなと思って20人はやめました。10人限定にします。場所はご存知の通り前歯うどんさんです。うどんを頼んでレジで、うどんタクシーチャンネル登録してます。ステッカーくださいとお伝えください。お願いがあります。忙しい時間は避けてください。最近お店さん体調を崩してたので、そこをご配慮必ずお願いします。2つ目、周りのお客様にもご配慮ください。うどんは必ず頼んでください。何玉でも OK です。むしろたくさん頼んでください。最後に字が汚い、私は本当に字が汚いんで文章は一応書いてるんですけど、みんな同じ文章でめっちゃ短いんですけど、撮った写真で感謝の気持ちを汲み取ってもらえたらと思います。最後になりましたが1万人来れたのは皆様のおかげです。本当にありがとうございました。これからも引き続きよろしくお願いいたします。じゃあ皆さんステッカーもらいに来てください。